回楽しく聞かせてもらっています。怖い話ということで、こんな都市伝説を聞いたのを思い出したので送ります。いい怪談特集をしたラジオは終わる。怖い、怖いです。いろんな意味で。だから死なきゃいいんだよ。バーカ言ってんじゃん。二人の話を聞いていると嫌なことを忘れてものすごく癒されます。毎週配信になり、お二人の話を聞くのが聞くことが増えてすっごく幸せです。たくさんのリスナーさんが応援しているラジオミスティは終わらないと信じています。だからこれからも頑張ってください。そうなの？なんですってよ。さあ、ということでですね、台本くっちゃくちゃなっちゃったよ。さあ、ということで、まあ皆さん楽しんでもらえましたでしょうかね。いろんな意味で。もうやんないよ。まあでもまた夏になったらやればいいんじゃないでしょうか。まあ夏じゃなくても、それまでに終わっちゃうんじゃない。あ、怪談話したからね。終わりませんよ。終わんない、終わらないよ。リスナーの皆さんがだって応援して、じゃあ続いてたらやろう。続いてたらね、うん、だから、うん、それだ、うん、応援して。まあとりあえず皆さん、来年の夏まで、頑張るという方向性でね、とりあえずね、うん、目標を立てて、頑張っていきたいと思いますよ。ということでね、また来年も皆さん、怪談特集でお会いしましょう。いやうん、えさあね、まあ怪談特集は今月、終わり、今回だけです。終わりだよね。また来年ですから。ということで、また来月も普通お便りをやりますので、皆さんどしどしお便り送ってくださいね。普通のやつだよ。